前一天还是晴朗大晴天，隔天却是大雨不断，气温骤降，许多日本民众措手不及。駅着いた時のこのなんか風で急に寒いってなりました。もうちょっと暖かい服着てきた方が良かったかもしれない。天气变化无常，一不小心很可能就会感冒。風邪ひいちゃいそうだなって思ってました。友達が喉風邪今ちょっと流行ってるって聞いて、気温差あると大変かなって思いました。最近日本感冒的人的确有增加，尤其是九州、福冈地区。喉の痛みに始まって、で、鼻水が出るようになって、咳がひどいんですかね、痰が絡んだような咳がひどくなると。许多染病的人却没出现典型的发烧症状，只有流鼻水和持续咳嗽。在日本网络引发讨论，甚至有明知感冒的说法。激しい咳、喉の乾燥、くしゃみ、花粉並みの鼻水が続いてて、これ噂の謎の風邪なのかな。まさか謎の風邪ってやつ？喉のイガイガから咳と痰が絡み出した。明知感冒真正的原因为何，还需从患者身上采取检体才能知道结果。但专家认为，很有可能是到我散布花粉引起的过敏，或是因为吸入沙尘和 PM2.5 喉咙损伤，感染人类间质肺炎病毒所致。2歳未満ぐらいの方ですと、そこから気管支炎になってしまったりとかですね、呼吸困難が出てきたりとか、入院に至ってしまうケースも珍しくないっていう病気です。目前人类间质肺炎病毒只能针对症状治疗，通常1个星期才能痊愈。近期若有计划前往日本九州，还是得多留心，才能避免染病扫兴。三立新闻为人君报道。